はい、こんにちは。札幌占い美容室早昔の音です。今日はどんな感じにしたいでしょうかね。はい、はい、松岡真由さん。はい、はい、まあまあ、はい、はい、長さはじゃあそんなに聞きない。そうですね、分かった、全然 OK。 じゃあそんな感じのパーマで、はい、じゃあパーマ吹きましょう。ちょっと切って、スタイルが、ちょっとウェーブっぽい感じ、ちょっとウェーブのパーマでこの辺のレンズのあまり長さは変わらないぐらいのパーマを今日はやります。これぐらいじゃあ、あっても大丈夫。これでも随分前髪これが少ない。すごい薄いですよね。これ決していい髪型ではないかもしれない。あ、で毛先がちょっと、毛先にそぎが入ってて、うん、まあ、ちょっとウェーブのスタイルですかね。波ウェーブというか、うん、そんな感じにパーマをかけますね。はい、とりあえずやっていきます。はい、お願いします。はい、はい、ではやっていきます。で、今日かけるパーマはこんな感じのスタイルにするんですけど、結構バックがちょっと短いのと、そのウェーブですね、ウェーブのスタイルになります。で、前髪はちょっと薄めですが、もうちょっと厚めにしたいと思いますね。ちょっと前下がりではないんですけど、前下がり気味の感じかなと思います。まっすぐぐらいですかね。僕結構ドバッて切っちゃうんですけど、丁寧いただいんで、すいません、ちょっと変な切り方かもしれない。使うのはショーバルタンでバックしていきます。はい、つむじからまっすぐ下ろす感じで、ドリカムの歌やね、ちょっと揃ってますね。ドリカムの歌に、その店がね、今まで出てくるで、R バでカットしていきますね。下をちょっと向いてもらった状態で、はい、ここでつむじから落ちる位置を上から僕は何なんですか、値段関係なし、そこの部分は一番美味しい。値段がその値段だったからでも普通にめっちゃ、ちょっと前下がりのラインにカットする場合は下を向いてもらって、で、僕の場合はもうこのまま一発でいっちゃうんですけど、ここからまっすぐ水中線のところがしっかり来てるかどうか確認して、上から奥まで全部ガラス替えなんですね。すごい、あれ、たまにいいです。今ワンレンなのでちょっと段を入れたいので、若干段を入れます。2ブロックラインのところをまず取って、これをですね、上から持っていって、ちょっと少しダウンで、で、このつむじからまっすぐ。今ね、もう台無しです。で、下と上をつないでいきます。チェーン流す、チェーン流す、流しますか。はい、こっちに流す感じですね。デザイナーカウントみたいな、すごいサラサラです。いいやつじゃない、それを中古で買って、古いのテレビにして音声入れられない。話がちょっと入ってる。ここでやる。マーミー。東京でいう鎌倉の方みたいな。でもそういうスローライフしたいな。移住。今は全体を。ちょっと
ツイストを混ぜながらつなげていってる感じです。これをやると全体のつながりが一発で綺麗になるので、ペンシルシザーっていうのを使ってちょっとパーマーがかけた時の動きを出していきます。ちょっと見えないかもしれません。ちょっと結構軽めのスタイルなので、パーマーの時あんまりセニングでやるとふざついちゃうので、シザーの方で、シザーの方でちょっとまびいて動きを出してパーマ感をちょっと綺麗に出るようにしていきたいと思います。重いんで、ちょっと今日研ぎますよ。今の状態だと全く動きが今ちょっとないので、研いでます。その路線の力で欲しいですよね。ちょっとないもんね、そこね。意外と一回撮影機行ったりとかさ、しないと思うんですけど、地下鉄でさ、もうちょっと行けたら本当にいいなっていつも思うんですけどね。ちょっとほんまりになっちゃうから、ペンシルは横で入れちゃうとパサつき出ちゃうんで、縦スラに取って、縦スラを毛先から、ちょっと間引いていくような感じ。入れたところから動きが出るんで、あまりここら辺動き出したくない方だったらここは次入れない方がいいんで、重さを残しておいた方がいいです。今日はまあこの辺からの動き出したいので、まあそれなりに奥までは入れてきますが、このハサミの特徴としては刃先がちょっと締まらないやつなので、奥までやってもカット面がバツってこう、通常のハサミだと切ったところがバツって入ってしまってつなぐ割りが微妙なんですけど、 R 刃で滑らかにこう先っちょが締まらなくなってるんで、自然にこうスッと抜けてくれる感じなんで、つながりが、そぎのつながりが自然になります。なんで今まで頑張ってなかったんですか？なんか、つけてみたいなっていうのあったんですけど、あ、うん、カーブもお母さんも、直毛なんですよ。なるほど。で、パーマかけて、なんか1週間も持たないで、もっすぐに戻っちゃって。あれ、髪質似てんの？似てるんですよね。危ないね。そのパターンですね。すごいまっすぐですね。結構、これからそうですね。まあ、より作業を入れることによって動きが出やすくなるので、ストレート毛で多分そのままワンレンでパーマかけるとほとんどリッチが出ないので、今日のタクちょっと動きを出す必要があります。で、特にネープの方をちょっと軽くしていかないとちょっと重くなっちゃうので、今回のスタイルはネープちょっと軽めの感じですね。前髪は T2 セニングを縦に取って、間をちょっと間引いていく感じです。最初なんで分かんないかもしれないですけど、パーマ普通にかけるよりも全然早いんですけど、手抜いてるわけじゃないので、半分ぐらいの時間で